いわしキッチンだよ。今日はナスと豚肉のマヨネーズ炒めを作るよ。ナスはヘタと端を切り落として水洗い半分こして斜め切りにするよ。玉ねぎは半分こして4、5等分。繊維の向きは縦向き。フライパンに入れて火をつけるよ。火加減は中火。ごま油たらっと。えのきは5センチくらいに切るよ。パラパラ混ぜ混ぜ。火加減は弱火。半分くらいくたっとしてきたら蓋をして蒸らすよ。3分くらい混ぜ混ぜ。お肉を入れてマヨネーズをぐるっとお箸で細かくほぐすよ。麺つゆをくるりっと混ぜ混ぜ。赤いところがなくなるまでじゅうじゅう。美味しそうにできました。